自由を備えて勝利を約束しよう、覚悟決めて腰燃やせ、スーパードラゴンボールヒーロー。時の狭間で静寂が宇宙を滅ぼす、歪みを生み出す、無臭だらけの制約が変える世界もろとも描いた夢に近づいてるか、その限界をぶち壊せ、自由をその手に、勝利を約束しよう、心の叫び解き放って、逃げるな戦え、負けるな君自身に、覚悟決めて年燃やせ、スーパードラゴンボール危なかったよ。これでも倒せねんか。なんて強大で邪悪なパワー。邪悪かどうかなんてどうでもいいことだよ。僕はただ知りたいだけなんだ、この宇宙の成り立ち、神、そしてゼオ、そのために宇宙をやり直す。僕の宇宙はどんな風に育つかな。どうだい、ワクワクするだろう。俺たちの宇宙を無茶苦茶にしていい理由にはなんねえぞ。仕方ない、邪魔者は排除しないとダメみたいだね。宇宙人よ、僕に力を注げ。なんだ、全宇宙のエネルギーを取り込んでる。次は持つかな。お？切ったのはいいけど考えが足りなかったね。膨大なエネルギーに君の体じゃ耐えられないよ。
な。もういいよ、この宇宙と君を本気で消し去ろう。ロおめえの好きにさせるわけにはいかねえんだ。うるさい、僕の実験と邪魔をするな。終わったな。ん？トキ！トキトキ！無事だったのね。倒したのか、ヒューは。多分な。ブロリはどうした？お前一人か。あいつらはどこかへ行っちまったよ。まったくサイヤ人ってやつは。ん？ん？宇宙樹はエネルギーをすべて吐き出したようね。さあ、トキトキ、力を貸して。宇宙を元の姿に。自由の空に通りを約束しよう。もう決めて、無事燃やせ、スーパードラゴンボールヒーロー。時の狭間で静寂が宇宙を滅ぼす、歪みを生み出す。無臭だらけの制約が変える世界もろとも描いた夢に近づいてるか。宇宙もどきは無事破壊した。それはよかった。息子は救えたのかい？では今度は僕が出る番か。なんだか怪しい奴が動き出したみてえだな。またとんでもねえことが起きそうだぞ。次回、スーパードラゴンボールヒーローズ、動き出した計画、時空を超えた最強戦士集結。絶対見てくれよな。